足を細くしたい、プリッとしたお尻を手に入れたい、そういった方は今回のエクササイズがおすすめです。たったの30秒。ドンキーキックというのは四つん這いで行うんですが、実は肘をついて行った方が効果的に効くんです。一緒に頑張ってみてください。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、ドンキーキックの応用編として肘をついて行った方がたったの30秒でしっかり効かすことができるんです。自重のトレーニングというのはとにかく体幹を安定してフォームを意識して行わなければあまり効かないんですね。そこでこのドンキーキックというのは四つん這いで行うんですが、実は四つん這いって難しいんです。正しい四つん這いって考えたことあるでしょうか。例えば腰の反れ具合がこれぐらい、もしくは腰が丸まりすぎる、もう少し腰が反れる、いろんな四つん這いの角度があります。これが間違ってるとあまり効かないんです。四つん這いで行うエクササイズ、どれも実は難しいんです。体幹が安定した状態で同じようなフォームで繰り返していかなければいけないので、数ばっかりこなして実はあんまり疲れない。かといってゴムバンドを使ったりして行っても体幹が安定してないとあまり効かないんです。そこで今回は肘をついて体幹を使った状態でドンキーキック行っていきます。30秒なんですが、足痩せのポイントとしては中殿筋と小殿筋が関係してます。ここをしっかり使うために今回は3方向に動かしていきます。30秒行いますから10秒ずつ足の方向を変えてエクササイズを進めていきます。しっかりやりたいよーって方のためにですね、今回2セットだけ用意しております。3セットやってしまうと膝が痛くなったり腰が痛くなったりする可能性があるので、無理しないように今回2回だけ頑張ってみてください。今回は体幹も安定させて行いますので、お腹が気になるよって方にもおすすめです。それでは紹介していきます。体幹を安定させる、まず一つのポイントとしては膝をついたプランク、足を少し広げて肩の下に肘を置いて、このまま腰を丸めて体をキープ、お尻を締めて胴体部分をキープします。この状態から足を動かすことで胴体への体幹が安定しているので、しっかりね、効かしたい部分に意識がいきます。今回これを両膝曲げて足を片足だけ動かします。10秒。次は真横に持ってきて10秒、そのまま足を伸ばしたまま真横に持ってきて10秒、片足30秒動かしていきます。まあまあ辛いです。お尻をとにかく締めとく意識をすると体幹が安定します。これを一緒にやりましょう。スマートフォン顔の前を置いてもらって、膝つきプランク、この状態から両足曲げてスタートします。それでは行きましょう。スタート。これをまず10秒間、お尻をしっかり締めて、はい、真横10秒、頑張ってしっかり足高く、はい、真横動かして、頑張ってラスト、お尻締めて、あと少し、 OK、 かー、1セット目からして辛いですね。それでは反対も同じようにいきます。頑張っていきましょう。両足曲げてスタート。しっかりお尻を締めて、腰が反れないように、はい、真横しっかり膝抱えて、待って、真横を動かしてラスト、きつい、頑張って、オッケー。いやー、効きますね。たった30秒ですからね、これね。もう1セット頑張っていきましょう。それでは行きましょう。スタート。頑張って、とにかくね、お尻を締めてください。もも裏を上に持ち上げる感じ、はい、横、足しっかり上げるとね、お尻に効きます。真横、くしゃ、頑張って、よっしゃ、しっかりね、動かしてください、足を、 OK、 いやー、さすがにね、
2セット目はね、お尻に効いてきてますね。さあラストです。気合い入れていきましょう。いきます、スタート。しっかりね、腰少し丸めて、真横、よいしょ、頑張って、あと少しですよ。お尻締めて、はい、ラスト横、キャーキャー、きついきつい、うん、だーかー、いやー、お疲れ様でした。今のね、2セットやってもね、たったの2分、これでね、しっかり下半身が鍛えられて、体幹が身について、しかも腹筋を鍛えることができてます。腹筋でも腹直筋、腹横筋、外腹斜筋が使うことができてますので、とってもね、万能なエクササイズになります。やってみてね、できたよ、辛かったよ、楽だったよっていうのはね、グッドボタンと感想を教えてください。各種 SNS もやってますんで、説明欄からリンク見てもらってフォローしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。